を癒したまえ。他の方々に負けぬよう努力しなくては。強くなったことを実感するな。
なぜこんなことに。邪魔です。成長を実感しますね。の者の剣となる。力が湧き上がってくる。どけ！こいつでこのたぎってきたぜ。
ルトークマイフブケ。かの者の傷を癒したまえ。大地の火が暗い